それでは続きやっていこうと思います。では、最初は授業編からいきますか。授業もね、もう終わりが見えてきた印象ではありますが、あ、そういえばあれか、親密度イベントみたいなのないのかな。なんかあります？あ、あるわ、校長室、これ見ていきます。で、その後は、ついにポケモンリーグ編です。やっていきますよ。ちょっと悲しすぎるんだけど。スターダスト大作戦にありがとうございました。ボタンさんの職もいい方向へ進められたので、校長として一安心です。ボタンさんはあなたにとても感謝していましたよ。こんなことを頼むものではないと重々承知しているのですが、ムンさんには今後ともボタンさんと仲良くしていただけると嬉しいです。もちろん。あなたが転入してくれて本当に良かった。こちら校長賞です。ぜひ持っていってください。あ、へへへ、意味深いよね、でかい金の玉って。お前ちょ、セクハラにならんか？ちょいちょいなんかネタ仕込んでくるのいいよね、比べる校長。じゃあ、今室、あれ？今室といえば？ミモリン。ミモノ先生、久しぶりですね。あ、もうよく来てくれたわ。私ね、なんと、養護教諭の試験受かったの。あ、やったじゃん！おめでとうございます。ほんとありがとう。ムーンが宝探しでチャレンジしてるの知ったら、私も頑張んないとって思ったんだ。まあ、半分以上は自分の努力のおかげだけどね。あ、いえいえ。三本先生、努力かよな。ええー、塾もいいんすか、いいんすか。でもさ、今年度新しい授業やる枠がないんだって。しばらくは MS の三本先生やってるよ。じゃあ保健室の先生変わっちゃうってこと？でもいつかこの学校で教壇に立つから。その時はビシバシ保健教えてあげる。じゃあ保健？保健の授業。あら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 。男子生徒のファン多そうだからな、ミモリンは。本人にたにらまれたぜ。あとはないか。あ、じゃあ授業行きますか。今回はジニア先生の生物かな。と、あと数学？うん。いや、でもね、視点ノートのバトル始まっちゃったらしばらく授業行けないから。悲しいな。じゃあ生物学行きます。先生なんか次回はテストですってさらっと言いそう。どうもどうも、勉強始めましょう。次が期末テストなので授業としては今日が最後です。最後のテーマはじゃじゃじゃーん、ポケモンのフォルムについてです。ポケモンの形のことだと思ってください。同じ個体のポケモンがある条件下でフォルムを変えることをフォルムチェンジと呼びますよ。例えばパラディアで一般的にライドされているモトトカゲには3つのフォルムがあります。日常では4つ足のデフォルトフォルム、戦闘時には二足歩行のバトルフォルム、そして皆さんを乗せるときは喉袋と尻尾を膨らませてライドフォルムとなりますね。あとは身近なところで言うと、皆さんが持っている機械、スマホにもとあるポケモンが入っているものもありますね。ロトム。はい、スマホロトムのロトムは特別なので他の電化製品に入ったりしませんが、通常ロトムは洗濯機や電子レンジに入ることでフォルムを変えることができます。ロトムは例外なんですが、一般的には持ち物や道具によってフォルムが変わるポケモンが多いです。ドリドリは花の蜜を与えると4つのフォルムに変化しますし、フォルムが変わるとタイプや技が変わるのもいますよ。フォルムチェンジは進化と違って元の姿に戻ることができますし、色違いと違って同一個体で姿が変わります。フォルムチェンジ奥深い現象ですね。ポケモンに習ってじゃないですけど、皆さんもこの学校にいっぱい遊んでお勉強して、私自分にフォルムチェンジしていってくれると嬉しいな、なんちゃって。かわいい。あー、言い忘れた。地域によって、違うリージョンフォームは一般的な姿とは違って変わることはない先天的な。終わっちゃったよ。チャイム鳴っちゃいました。最後までこんなにすみませんでしたが、今まで本当に楽しかったです。期末テスト頑張ってくださいね。あー、やっぱり期末あるのね。期末。私昔習ったこと忘れちゃってるといいのか。
もう一個いきます。じゃあ数学、あー共通テストになってる。はい、今回はね、おじさんおばさん勢がすごいいい味出してるよな、タイム先生といい。前の授業は和田の名著で確率を勉強しましたね。確率って面白くって、クラスに生徒が40人いたら 90% 確率で同じ誕生日の人が一組減るらしいわ。へえー、そうなんだ。1年って300日以上あるのに不思議よね。ところで皆さんには今までタイプ相性とか急所とか能力上昇とかダメージ計算を教えてきましたね。これらは全部掛け算されて相手の体力を削っていくわ。だけど実はこれらよりもとっても簡単なことで技のダメージを上げられるの。じゃあポケモンのタイプと同じ技を使うこと。岩タイプのポケモンが岩の技ストーンエッジを使うと威力100が 1.5 倍で150になるの。似てるけど地面タイプのポケモンがストーンエッジを使っても威力は100のままなのよね。この数字に効果抜群や急所の掛け算が乗ってくるから侮れない数字なのよ。それではちゃんと理解できてるか問題ね。威力100のタイプ1技は弱点の相手に当てると、その威力はさっきやったね、150。あ、違う、ちょっと待って、違う、弱点も入るから、そうだ、さらに掛け合わせるんだ。そうだ。威力が100でタイプ1の掛け算して 1.5 倍に150。150に弱点を2倍掛け算して300。なんと元の威力の3倍になっちゃった。普通に低かったし。しかも元のタイプと同じテラスタイプになるとタイプ1の倍数は 1.5 倍でなく2倍にもなります。やばい、私、次の期末の数学合格できる自信がないんですけど。はい。人間ポケモンもね、最後は自分の持ち味が一番力を発揮するってこと。覚えておいてくれた先生とっても嬉しいわ。すごく初歩的なこと、今さらごめんなさいね。最後の授業もあっという間に終わっちゃったわね。皆さん意欲的に数字を学んでくれてとっても楽しかったわ。次回は楽しい期末テストです。しっかり復習して臨んでくださいね。怖い期末テストが怖い。よし、あ、なんかあるかな、親密度イベント。あ、ないね。よし、じゃあ行くか。はー、皆さんさ、このさ、もうクリアした人結構いると思うんですけど、もうチリちゃんに会えないモラトリアム期間どうしてんの？チリちゃんロスになってない？ポケモンリーグ、そう、ちょっと回復もしないとね。じゃあ私、スクショたくさん撮ると思うんでね、その時はちゃんとカットしますんで、よろしくお願いします。はい、四天王はね、めっちゃ箱推しなので。よし、ちなみにね、四天王の同人誌買いました。あと、チリちゃんとね、青木さんの同人誌も買いました。はい、あ、ピクシブとか見てね、なんかもうね、作家さんみんな素敵なんでね、買いましたね。ちょっと届いて読むのが楽しみでございます。はい、もう見事にオタ活してますが、あれ、おもだかさんがいる。あ、こんにちは。あ、こんにちは。いよいよポケモンリーグに挑戦されるのですね。チャンピオンランクになるための最後のテストは、こちらの建物で行われているのです。ムーンさんのご健闘を心より祈っております。後ほどお会いできるのを楽しみにしておりますよ。ついに来たよ、おじさん。ついに、私はね、バッジを全部集めてきたからな、おじさん。まあ、ポケモンリーグのさ、このマーク何なんだろうね、これね。なんか意味あんのかな？いただきます。チャンピオン転生、挑戦されますか？はい！グレープアカデミーのムーンさんですね。お持ちの順番地を8個と。はい、それでは面接室へお入りください。これなんか一発突破するのと、なんだっけ。間違った末に2回目3回目で通過するのと、ちいちゃんのコメント変わるらしいんで、まず一発突破を狙ってみるか。あー、ちりちゃん綺麗。はい、今回はガチ面接行くからな、ほんとお願いします。
面接官のチーズ。あ、先にちょっと間違ったパターンやるか。これよりチャンピオンテストの第一次試験、面接テストを行います。お持ちのジムバッジは、お、8個ですか。あー、はいはいはい、それでは始めます。本日はどのようにしてお越しくださったんですか。これ質問変わんないね。空飛ぶタクシーです。それはいいですね。現在通われてる、あー質問内容変わる。学校の名前、グレープ。そうでしたね。本日はポケモンリーグに何をしに来られたんですか。これこれさ、途中でミスったら終わりなのかな。じゃあポケモンを捕まえるためにしてみる。怒られそう。ふざけてんのかって。そうですか。あ、終わった。これもう一発で通過しないとダメなんだね。あ、チリちゃん。なんでやねん。ちょっと待って。一応ね、面接の前にレポートは書いとるから。同じところであれかな、ミスってもダメなのかな。はい。はい。じゃ、もう一回行くぜ。もう一回。オートセーバーはね、オフにしてるからね。よし。最後はね、ちょっと一発合格いきますから、ちょっと。はい。はい。なんでやねんって。一次試験、面接テスト。はい。ライドポケモンね。嘘言うけど。それはいいですね。で、これはグレープアカデミー。そうでしたね。本日はポケモンリーグまで何をしに来られたんですか。チャンピオンになります。これちょっとなんか時間差でこ、反応くんの怖いんだけど。いや、チャンピオンになってどうなさるおつもりですか。根本勝負する。高物見つけはさらに強い。これ根本勝負する。なるほど、そうでしたか。続いて8つのジムの中で最も苦戦したのはどこですか。え、青木さん、チャンプルジム。ほほ。では、そのジムに勝負したジムリーダーの名前は、青木さんですよね。ちょ、怖いって。あー、にっこり。しっかりと覚えていますね。青木さんのポケモンのタイプを覚えてますか。ノーマルやな。でも、リップさんもね、結構苦戦したんだよな、ノーマル。にっこり。素晴らしい。チャンピオンデーストにたどり着ける実力をお持ちだということは、ムーンさんはたくさんのポケモンと出会ってきたと思います。その中でも最初に選んだポケモンの分類は覚えていますか。炎ワニポケモン。あ、キリッとしてる、このチリちゃん、めっちゃ。やったぜ。申し訳ありません。同じ質問を繰り返させてください。ムーンさん、チャンピオンによってどうなさるおつもりですか。根本勝負するんじゃ。てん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 、なになになに。あ、よしよし、肉すみません。そうでしたね。それでは最後の質問です。ムーさん、ポケモン好きですか。これ、いいえでやるとどうなるんだろう。ちょ、気になるからやってみていい。いいえ、いいえにしてみる。これ同じカードなんでやねんで終わるのかな。そうですか。あー、やっぱり。なんでやねんかな。いや、ごめんな、ちりちゃん、酷使しちゃって。最後の最後で滑らせていくっていうね。いやー、ちりちゃん好きだわ。はい。不合格の末に合格したパターンの会話と、一発で合格したパターンの会話が、なんかまた違うみたいだから、ちょっとね、もう一回面接してきます。もう面接で遊びまくる。あって、まあ、この辺は適当でいいよね。歩いて、学校グレープアカデミー。はい。
チャンピオン、これはもうチャンピオンになるため一択なんやろな。ここはどうなさるおつもりですか。じゃあ宝物を見つける、これまあチャンプルジムでいいか。青木さんでいこう。青木さん、青木さんはノーマルやな。リップさんの街忘れちゃったんだよな。はい、最初に選んだポケモン炎ワニポケモンやな。ここ違う答えになったらどうするんだろう。じゃここにネモン選んでみる。同じ、あ、不合格になるのかな。あ、へえ、不合格になるんだ。へえ、へえ、同じ選択肢選ばないとダメなんだね。ごめんね、ちょっとめっちゃ遊んじゃって。楽しい、楽しい。よし、最後の質問、これで通過しましょう。通過してもう一回でちょっとね、データを再ロードして一発突破の方も見てみます。スケマスケースが好き。チリちゃん、お疲れさん。いつものチリちゃん。以上で質問しまいや。ムーン、おめでとうさん。あー、ありがとうございます。あんたが面接やらかしたときはほんまどうしようか思ったわ。さあ、気持ち切り替えて次の試験よ。二次試験は四天王とのポケモン勝負。実技テストやな。はい、そのまんまやないかいってツッコミはなしな。ポケモンリーグよりすぐりの4人のトレーナーとの連続勝負、激しい戦いになるさかい、しっかり準備してから奥の部屋に進みや。おお、じゃあちょっと一発突破パターンも見てみようと思います。さて、じゃあ最後の質問、これで一応ミスってない今んとこ。はい、好き。大丈夫。おー、来た、お疲れさん。うん、おめでとうさん。あ、そう、これがね、一発合格の時のちりちゃんのコメント。さすがの一発合格、ネモ以来初やないか。あー、嬉しい。まあ散々間違えましたけど。さあ、気持ち切り替えて次の試験や。二次試験は四天王とのポケモン勝負、その名も実技テストや。そのままやないかいってツッコミはなしな。ポケモンリーグよりすぐりの4人のトレーナーとの連続勝負、激しい戦いになるすか、しっかり準備してから奥の部屋に進みや。ということで、じゃあ今回はね、ここまでにしておこうかなと思います。チリちゃん、あ、こっち見てくれるの、チリちゃん。あ、チリちゃん、あ、こっちは見てくれる。あ、見てくれない。え、左側に立つと見てくんない、右側に立つと、あ、右側に立つと見てくれる、チリちゃん。え、これ写真撮れるかな。まあいいや、じゃあちょっとね、今回はここまでにして、じゃあ次回からね、実技テスト編やっていこうと思います。お疲れ様でした。